動物と人間の力の差、ちゃんと知ってる？綱引きで比べてみると、ガチでやっても人間には無理。ミーアキャットは体重 1kg くらいで、出せる力はたったの 4.5kg。これはまあ余裕。猿だと 45kg くらい引っ張れるらしくて、ここまではまだいけそう。チンパンジーは筋力が人間の 1.3 倍くらいって言われてて、綱引きで勝つには 100kg くらいのパワーが必要らしい。虎は体重 300kg 近くて、勝つには 450kg 以上の力が必要。で、最後は象。引っ張る力は 8000kg を超えるとも言われてる。ここまで来たら、もう勝てるとかそういう次元じゃないっすわ。